アイテム番号 SCP-836JP-J オブジェクトクラスユークリッド特別収容プロトコル SCP-836JP-J はサイト8169の海洋生物型オブジェクト収容室へ標準海洋生物飼育プロトコルに従い収容してください。収容室内は深さ8メートルの水槽エリアに加え、5メートル ×5 メートル ×3 メートルの陸上エリアを併設してください。陸上エリアは床面の半分を開口し、水槽エリアとの往来が可能になるよう接続し、気温28、湿度 50% 以上に保ち、照明等の設備は防水加工されたものを用いてください。また SCP-836JP-J に海中へ引きずり込まれることを防止するため、担当職員は収容室内で SCP-836JP-J に接触する際には壁に設置されたフルハーネス型安全帯を着用してください。SCP-836JP-J へのストレスを軽減するため接触は担当職員のみに限定し、不必要な観察、視察等は控えてください。SCP-836JP-J が要求した物品は研究主任と協議の下、SCP-836JP-J の精神的健康を保つための必要最低限かつ自傷する危険性のないものに止めて与えることが許可されます。説明。SCP-836JP-J は人と魚類の特徴を半身ずつ備えた生物です。SCP-836JP-J はあばら骨下部に一対のエラと見られる器官を持ち、後後部から水を通すことで水中での呼吸を行います。また上気孔類に見られる浮き袋が陸上生物の肺と同機能を果たすことで空気中での呼吸を行います。これらの特徴により肺魚や両生類に近しい種であると考えられていますが、遺伝子情報は現在確認されているどの魚類、両生類とも一致しませんでした。また一類に酷似した部分は、乾燥を防ぐための粘膜を分泌している。体温は環境温度に依存するなど魚類の特徴に一致した性質を備えており、外見以外には哺乳類に一致する特徴が得られませんでした。外見の身体的特徴などからメスであると分かっていますが、この種のオスの存在は現在まで確認されていません。SCP-836JP-J は他の水生生物に比べ明らかに遊泳に適した身体構造でないにもかかわらず、水中を 40km/h 程度の速度で泳ぐことが可能です。調査の結果、人型部分の肌は非常にきめささやかな鱗状の組織で構成されており、サメ科の魚類のように遊泳の際に発生する水流の抵抗を低減させる性質があることが判明しています。一方で筋力は弱く捕獲時にも人間の子供程度の抵抗しか見られませんでした。SCP-836JP-J は初めて見る物体や人間に強い興味を示し積極的に接触、観察しようと試みます。この時 SCP-836JP-J は生物、非生物を問わず水中に引き込んでから、観察、や、捕食、を行います。SCP-836JP-J は10から12歳程度の人と同等の知能を持っているものとみられ、身振りのほか与えられた筆記具を用いて絵を描くなどして意思疎通を図ろうとします。2000年に行われた実験では職員が黒板とチョークを与えると魚の絵を描き、描いた絵と身振りを持って給仕される品目に魚介類を要求するなどの行動を見せました。SCP-836JP-J は日本語を含む人間の言葉に理解を示します。また浮き袋から後後部へつながる器官に生体と見られる器官が確認されていますが、劇物による化学熱傷と見られる傷により機能しておらず、SCP-836JP-J 自身は音声を発することができません。現在 SCP-836JP-J の生体部を治療し、音声でコミュニケーションを図る研究が検討されています。また SCP-836JP-J
J は自身の知覚範囲内に人間がいる場合には上半身を隠そうとするなど人間の恥じらいのような感情を見せ、水中での行動の妨げになるにもかかわらず上半身に人間の衣服を着用しようとします。上半身を覆う衣服がない場合には陸上付近で待ち伏せを行い、接近した人間の衣服を力ずくで奪おうと試みます。担当研究員の安全のため、SCP-836JP。J には水中での行動の妨げにならない程度の薄手の衣類を1枚のみ提供され、劣化破損した場合のみ新たな衣類を供給することが許可されています。SCP-836JP。J は発見時に身体のヒレ部分に、アンデルセンの刻印のされた銀製のリングをピアスしていました。調査の結果リング自体に異常性は認められませんでしたが、SCP-836JP。J は人工的に作成された生物であるか、少なくとも装着させた人物との干渉があった証拠とされています。このリングを SCP-836JP。J の意思に反し回収した際には SCP-836JP。J は明らかに狼狽した様子を見せ、4日にわたりリングを探す行動を取りました。SCP-836JP。J はリングが見つからないと理解すると、1日の運動量が激減し食事を取らないなどうつ症とみられる症状を発症しました。現在は SCP-836JP。J の精神衛生を考慮しリングを返却しています。映像記録83624、2000年月日。付記。SCP-836JP。J にはコミュニケーション用に卓上用黒板とチョークを一時的に与えることが許可されました。録画開始。おはよう SCP-836JP。J。水面に顔を出す。口角を上げ微笑んでいるように見える。これが何かわかるかい？チョーク一本と卓上黒板を差し出す。博士の手から物品をもぎ取り、水槽内へくぐる。約1分間、水中で渡された筆記具の観察を行っている。SCP-836JP。J。再び水面へ浮上し、チョークで何かを描き始める。どうやら使い方を理解したらしい。SCP-836JP。J に向かって、何が描けた？筆記面を、博士に向ける。水で滲んでわかりづらいが、エビ、だろうか。口を開き、物を食べるジェスチャーをしている。ああ、これが食べたいってことか？首をかしげている。ああ、黒板を指さす。これ、SCP-836JP。J を指さす。君、自分の口を開け指さす。食べたい。興奮した様子で水面近くを円を描いて泳ぎ始める。わかった。検討しよう。研究主任の K、博士に電話をかける。内容は機密を含むため記載しない。博士が電話をかけている1分24秒間、静止して待っている。通話を終了した。すまない SCP-836JP。J。はダメだそうだ。大体の効くものを与える必要はないと。ヒレ部分を使い、博士に水をかける。やめなさい SCP-836JP。J。水槽の深部へ潜っていく。録画終了。終了報告書。SCP-836JP。J は日本語をある程度理解している様子を見せています。今後。音声でのコミュニケーションに成功すれば SCP-836JP。J の出生についての研究が大幅に進むことが期待されています。現在 SCP-836JP。J の研究チームは人員が不足しております。海洋生物に興味のある方や、知的生命体とのコミュニケーションの研究をされたい方は研究主任、K、までご連絡ください。
セキュリティクリアランスを認識しました。情報を開示します。ポイ。SCP-836JP。J は西洋の伝承通りの、人魚、ではなく、上半身が魚、下半身が人型の、魚人、です。追記。SCP-836JP。J の研究に携わった研究員、メイが、気分が悪い、悪夢を見るようになった、と報告し、配属の再変更を希望しました。これらの症状は SCP-836JP。J の持つ異常性ではなく、単純に外見の醜さによるものと判明しています。SCP-836JP。J 研究チームは人事異動のたびに人数が減少するため、常に人員不足です。SCP-836JP。J 研究チームへようこそ。皆口を揃えて、騙された、と言いますが報告書に虚偽の内容は含まれていません。なお次回の人事異動は3年後です。K、研究主任。